あ、出た出た。暑くなったな、日中は。外に、近隣の家に音が漏れないように窓閉めるとサウナみたいなまだエアコンつけるにはちょっと早いんだけど、エアコンつけるとザーッと音が鳴るし、まあいいや、そんなことはこっち置いといて、うん、吉田拓郎の、は、なんだこれは、青い夏。日傘ゆらゆらすらりと伸びた長い足、青い夏が駆けてゆく。僕は昼寝を口実に、泳げないの幸いに、女の子ってやっぱりいいな、裸の子ジャブジャブ、おちんちんさえ可愛くて、青い夏がはしゃいでる。君は夏みかんむきながら、早く子供が欲しいな、わざと言ってため息一つ、裏盆へチラチラ灯籠流し水明かり、青い夏に祈りあり。いつか滅びるこの海が、肌をじりじり焦がすので、今夜きっと寝つかれぬでしょう。過ごした日々が朽ちていく、青い夏に寂しさあり。僕は平凡な愛妻家、もう何も考えまい、愛することの煩わしささえ、自作曲とごちゃ混ぜでやってってみようかな。せっかく、ツイキャスライブという再生リストを作ったのだから、歩行者天国わら帽子を斜めにかぶり、
らない女の子横目で見て、いつしか居眠り揺られてく。歩行者天国、日曜日レコードショップで聞きかじり、流行りの歌を口ずさむ。自作曲のかなり初期に作った歩行者天国という歌、なかなかいい曲ではないですかね、うん、まあ、自分だけがそう思っちゃうんだけど横さんですね。今日なんかインラインスケートでいつもの公園行って、途中別の公園ちょっとちらっと通りすがり寄ったら、男の人が、中年と思わしき男の人が公園の隅でギター、フォークギターを弾いて結構大きな声で弾き語りしてたんだけど、外国の曲、なんかメロディー的にビートルズの曲っぽいんだけど、知ってるか知らないかあんまりよくわからない曲を、同じところを延々と繰り返していい気持ちで立って歌ってたな。特に聞いてそうな人もいなかったけど、もっと大きい公園に行けばいいのに、なんかね、近場の大したことない公園でまあいいか、それはこっち置いといてどこで歌おうが大きなお世話だって、吉田拓郎の金曜日の朝。トロトロ目が覚める、霧も晴れてた赤い屋根、チェックのカーテン越しにチェックの日差しが僕の足をくすぐる。だけど今でも気にかかる、君は突然出て行った。旅で見つけた運動靴、履き慣れたあの白い靴、つっかけて消えたまま背中丸めて歩く旅、僕がうろつくこの街はなぜかパリに似ている。優しい女のため息なんか聞きたい。だけど今でも気にかかる、君は捨てた肩にかけ、かかとつぶした運動靴、夏を歩いた白い靴、恋と一緒に消えたまま洗いざらしのブルジン、残ったお金があと少し、気にするほどの悪いことないなら土曜日バラでも買って帰ろう。だけど今でも気にかかる、
小雨に濡れた運動靴、赤いドアに脱ぎ捨てた、いつの間にやら消えたまま。金曜日の朝、これ作詞の安井和美も今は亡き人だね。でまた自作曲に戻ろう。あ、そう、この間あのブログに書いたミニギターなんだけど、さっき弦をこう貼ってみて、貼ってっていうかのピンって貼ってみて、ドレミファソラシドってやりながら、あ、もうこれダメだなこれ買ってすぐ、もう押し入れにしまい込んじゃった理由が今思い出した。あまりにも音がしょぼくて、ちょっと試しにここでこうツイキャスで音出してみようかなとも思ったんだけど、これはもうダメだ、おもちゃだと思って、もうやっぱり俺はエレキでフォークドントランで行くしかないの。まあこれは公園には持ち出せないので電気通ってないと意味ないから、だから公園行くときは、まあ、いつになるか分かんないけど、その時にはクラシックギター、拾ったクラシックギターを弦張って、まああんまりあれも良くないんだけど、うちのお母さん、妻がその俺の動画を見て、あのこれってストロークとかやらないの、なんかお父さんずっとアルペジオで伴奏してるけどって、お父さんだったらあのクラシックギターに鉄の弦とか張ってジャカジャカやりたいんじゃないのって、なんか全部アルペジオで弾いてるからなんかつまんなそうだと、あ、なるほど、そう映るんだなと。確かに戦争かとか、まあ部分的にストロークやった時もあったけど、だいたいビニール弦、ナイロン弦だと、春の木漏れ日の中に、まあ、そんなような曲にはクラシックギター合うんだけど、ちゃんちゃかちゃかちゃかちゃんってやるにはフォークギターでスチール弦張ってピックで弾かないとって思って、まあクラギタとそれはちょっと合わないんで、じゃあネットで楽天ポイントの残りで、フォークギター買っちゃうからな、ちょっともう考えたんだけど、そうそう外に出ることもないかなと思ってやっぱりこのフォークドントラン中心に行こうかな。まだだからフォークギター買うかないどうかは、棚上げだね。迷っちゃうんだよな。本当一つの買い物にこんなに迷うとは。まあいいや、そっちこっちの話は、顔という歌、自作曲顔悲しみの中で喜びの歌を、喜びの中で悲しい歌を、今日も僕は歌っている、無表情な顔で。時に優しい歌を、優しさの中で怒りの歌を、今日も僕は歌っている、無表情な顔で。
自作曲の顔、なかなかこれも横山翔横山翔って相づちを求めても横山すねで自分で横山すと決めるしかない、これは横山す、横山曲として認定しようこの間あの一昨日あたりかな、このツイキャスで男性弾き語りっていうところのカテゴリーの中でたまたまある男の人がフォークギターで歌ってるのを聞いて、吉田拓郎の歌ってタイトル書いてあって、いろんな拓郎の曲いっぱいやってるんだけど、あ、俺より上手いなって思わずあの親近感湧いて、ほとんど俺人の部屋にこう入ってコメント書かないんだけど、ちょっと試しに入ってみようかなと思って、初見ですなんつっていらっしゃいなんて、こんにちは、あとはもう別にコメント書かずにパチパチだけしか売ってないんだけど、一曲聴いてパチパチ、一曲聴いてパチパチ、それって入った意味あんまりないんだけどね、あんまりこう話しかけるのも、うん、なんか邪魔するようで、うん、いい気持ちで歌ってる人にあんまりこう会話をするのもなんだしなぁなんて思って、どうもコメントできないんだけど、珍しくまあ拓郎歌ってるんでいっぱい知ってるんだよ俺がある時期からもうこっちが初期の頃は好きなんだけど、ある時期からずっと拓郎の新しい曲を覚えようって気もなくて、あんまり興味もなくなっちゃったんで、でもその人は初期の歌も知ってたし、中半から後半に君のスピードでとか歩道橋の上でとか1,2 回しか聞いたことのないような拓郎の晩年つっちゃ失礼かもう死なしちゃってどうするの、もうなんかその拓郎の後期の歌を何曲も歌って、ああこういう結構幅広く歌ってる人がいるんだなと、まあギターも歌も俺より上手いことは確かだと、ちょっとあんまり親近感湧くんだけど近づかないでよ俺は俺のテリトリーの中で拓郎の曲を歌っていこう、あのなんて言うんだろうな、人と比べちゃうとがっかりしちゃう。今何分ぐらい行ってんだ、18分じゃあ、ビートルズが教えてくれた、
欲しいものはものにしたい。その代わり捨てるのも勝手さ。もらうも捨てるも勝手さ。ビートルズが教えてか、コード間違えた。ビートルズが教えてくれた。ビートルズが教えてくれた。サビでコード間違う。人が幸せになるのを批判する権利は誰にもない。みんな幸せになっていいんだ。人に迷惑さえかけなければね。ビートルズが教えてくれた。ビートルズが教えてくれた。ビートルズが、ビートルズが教えてくれた。ビートルズが教えてくれた。ビートルズが。じゃあまた自作曲、こんないい曲の後に自分の曲やると落差が激しいんだけど、じゃあじゃあビートルズが教えてくれたに対抗する歌なら、若者のそれも自由だとビートルズはっていう言うんだから、自由の歌は若い肉体かっこ体かっことじ、自作曲若い体。ララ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 、ラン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 。若い体で結婚して人生台無しにするお方。一方こちらの若者は結婚したくても相手がいない。ああ若い体の若い人、ああ若い体の若い人。ララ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 。この曲をビートルズが教えてくれたにぶつけてみました。VS で。拓郎 VS 俺。
こういうのなんつんだ、あの胎盤ってやつ胎盤、ものすごい胎盤。タクロの名曲に俺の迷う曲の名曲、タクロの名曲 VS 俺の名曲、こうガチンコ勝負、なかなか面白い企画だな。時間あるかな、もう、うん、時間少なくなっちゃったのでこの枠はここでおしまい。またこのお話はまた別の時に。暑いわ、ちょっと空気入れ替えてまた後で気が向いたら やろうかな。これからこういう季節になるんだな。エアコンつけちゃうかな。ではバイなら。